そうかもしれない。ナイアガラ、ナイアガラ。おお、ナイアガラ、ナイアガラ。おお。おお。あ、止まったよ。あ、でもすごい綺麗。おお、綺麗。初めてこれ。すごい、これ初めて見た。今初めて。なんかこんな近くで見たの初めて。いつも足立区の花火大会見てあったけど、遠いけど。綺麗。泡がすごい綺麗だね。煙もなんかいい感じだね、でもね。